やってさ、うん。奄美大島でかけたらいい。
でかっ。そうですね。でかっ。おお。俺の後ろにハブがある。よかったな。はい。お、でっかっ。あー、おった。ほんまや。おった。手足が短いのがこの甘みの黒さの特徴ですよね。すぐそこやで。あ、動いた動いた動いた。タイヤマシギです。おっしゃる通りですね。マシギ出た。たまにヤマシギというやつですね。これはちょっと珍しいですね。初めて見ました。うちの小学校の多いのがあるんですけど。